岡くんじゃない。別に言おうってわけじゃないんだけど、みどりちゃん元気？あ、みどりちゃんって麻生さんのことよ。私も3日前に会ったばっかりだし、あの、今日は図書室に何の用？何か調べ物？ああ、それなら左から4つ目の通りの奥の書棚の向かって右側に植物コーナーがあるから。どうしたの、神岡くん。汗がすごいよ。
手じゃなくて額に汗かいてるんだけど、熱でもあるんじゃない？そう、本当に大丈夫？進むくん、探したよ進むくん。本当は麻生さんを探してるんだけどね。進むくんなら知ってるかと思って。どこ探してもいないんだよね。図書館にいるかと思って行ってみたら改装中だし。今週いっぱいお休みだよ。どうしたの？ところで進くんさ、今朝のホームルームの時、ペンダントみたいなものを見ていたでしょう。それ、見せてちょうだい。七角形だったでしょ？進くん知らないの？清涼学園に伝わる伝説の七角ペンダント。つづみ、もうどこ行ったかと思ったじゃない。あ、神岡くん。新聞部にも図書室にもいなかったよ。そっちは？いなかったよ。そうだ、神岡くんは？もう私が聞いたよ、知らないって。どこ行ったんだろうね。ところで話を戻すけど、あのペンダントを見せてくれないかな？私も見たい。それってもしかして清涼学園に言い伝えられているっていう例の？覚えてないの？1年前の事件。千鶴美、その話は。なんでよ、アキちゃんだってあの時。私のは事件と関係なかったじゃない。でもアキちゃんも被害者だったという可能性は否定されたわけじゃないでしょ。だからその話はもういいって。完璧に忘れてるの？やれやれ、能天気と言いますか、なんと言いますか。無理ないよ、
上岡君はあの事件には何の関係もないんだし、覚えてる人の方が少ないよ今となっては。そういうもんかな。昔からある清涼学園の七不思議の一つに、主を求めてさまようペンダントっていうのがあるんだ。未来を映し、その所有者の運命を告げるっていう。だけど、このペンダントはその両者の混合パターンなんだよね。鼓ってこういうことは詳しいの。そうなんだ。言い伝え通りね。スム君、何か変わったことがあったら教えてね。相談に乗るからさ。うん、前みたいなことがあったら嫌だもんね。さっきも話したでしょ、1年前の事件。あの時犯人を操っていたのはこのペンダントだって噂があるのよ。だからその話はやめようよ、つづみ。もうなんでそこまでやがるかな、この子は。ごめんね、だけど本当に嫌なの。まあいいわ、他ならぬアキちゃんの頼みだし。そこまで言うならこの話はこれでおしまい。まあ噂はあくまで噂だし、何かあったら相談になるからね。まあ進くんならペンダントの影響を受けても大したことはなさそうだし。つづみ、言い過ぎだよ。そっかな。さーて、それじゃあ他のところを探してみますか。やだな、さっきも言ったじゃない、麻生さんのこと。じゃあ進くん、そういうことで。
物あるといいね。